はるまくんチャンネル。ここに書いて、あ、箱。紫か。何か絵がある。なんだろうね。じゃあ先に。あそこに帰るんですって。入れ替える？うん。あれどれぐらい強いか見ないの？後で見る。後で見る。じゃあ時計屋さんに行くか。戻ってきちゃったじゃん、桜になったの。ん？戻ってきちゃった、最初の方。これ下の方じゃないか。下って？うわ、地図見ればわかるでしょ。下の、うん、こっち？こっち？うん、そっち、そっち。矢印？うん、そうなの。よしよし、別にパーツを集めてきたみたいだな。それじゃあ早速と言いたいところだが、実は戦闘で大事な勝負下着なくしてしまってな。これもないと調子が出ないんで、悪いが代わりに取ってきてくれんか。下着？そうだ、番頭に忘れ物調べてもらったんだが、どうにも見つからないって話でな。昼間は人が多いから営業時間が終わったら夜で電話せってことだったんだろうな。すまんが店を留守にできんのだ。わしの代わりに銭湯で探してきてくれ。そんなの無理だよ。夜に部屋にいないのがバレたらお母さん怒られちゃうよ。バクでも言ってくれりゃその内容を解決できるんだもんな。バクのこと呼んだか。おや、もう友達になってたのか。それは話が早い。お前さんの悩みはこいつも何とかしてくれるはずさ。何とかしてくれるってどういうこと？こいつが寝起きが落ち着いたらお前は眠らなくても元気いっぱいでいられる。部屋を抜け出した時お前に負けて親の目をごまかしてくれるおまけ付きだ。そんなことできるんだ。なんだそれくらい楽勝だよ。ごちそうごちそう。それも素晴らしい。家帰って早速活躍してもらいましょう。夜になった。これで夜も自由に行動ができますよ。我らに見つからないうちに外で行きましょう。
よし、行け、行きますよ。温泉、先頭に向かいましょう。先頭でどこ？お前、下の方なんでしょ。あれ？あ？鬼？鬼？鬼って何？怖いね。わあ、ゲームみたいだね。うわあ。うわあ、本当に鬼だ。うわあ、何あいつ。危ない！ピーポ、知ってるよ、それは。なんて書いてあるの？ダッシュし続けるとどんどんスタミナが減っていき、 B ボタンでダッシュ走れるってことね。うん、そう。ゲージがなくなってしまうと疲れて遅くなってしまいます。大丈夫ね。うん、本当だ。気をつけてダッシュ。気をつけてダッシュしてるよ。何これ、なんか怖い。何これ、お守り、お守り。危ない。こっち、あっ、大変だね。鬼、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 やばい。うっ、あっ。鬼だ。逃げろ。逃げろ。鬼がいる。すぐそこまで。あ、行き止まりだ。うわ、最悪。こんなの倒せるか、ボイケー。ちょっと待って、メンパ。これじゃ倒せる気がしないよ。もうやるしかないね。倒すしか、え、え、早い。早い。ねえ、早い。あっという間だね。あっという間。おい、ねえ、それはそうに決まってるよ。こんなの倒せる気がしない。うん、鬼は強いんだ。倒せないんだ。もう一発でやられてるよ。うん、逃げるしかないな。逃げ、逃げろ。じゃあまたできないよ。できない。
しいか、なんで。なんで？じゃあ、お家の中にずっといればいいのかない？だけど、あれでしょ、戦闘になるんだよ。戦闘？だからあとは逃げるしかないよね。どうしようか。戦闘ってどこだの？わかんない。なに、早く逃げましょう、ハルマくん。知ってる、出口を見つける、出口を見つけるんだ。上だ、やばい。そっちに鬼いんじゃないかな。うわ、鬼がたくさん近くにいるよ。やだよ、怖いもん。こんなところ行ける気がしない。よし、ポンやるか。ほら、ねえ、体力か。ほら、こうから、ほら、こんなの倒せるか、こんなの。ダメだ、一発でやる。ねえ、やられるしかないよ。やられるしかないよ。パパのせい。ごめんね、もう一回。下じゃなくて、だって上なんだもん。今何時？行きます。いや、こっちだよ。あ、待って、帰った。上です。飛ばせないよ。飛ばせない。いいかい？上の方だからね。矢印の方に逃げるんだよ、ハルマくん。もうダメ？うん。鬼に見つからないように。うん、逃げましょうだからね。逃げるしかない。うわ、うわ、ダメだ。ダメだ、いけない。うわ、こんなのいけるか。いけないよ、こんなの。こっちの方に逃げなきゃいけないんだよ。こんなの、そんなところに入ってたって。逆でしょ、下でしょ。逆？そこ曲がって。こっち？逆。ここに行かなきゃいけないでしょ。うん。これ見てる？見てるよ。こっち？
鬼いる、鬼いる、鬼いる、そこにいる。じゃあ真ん中ね、真ん中。おいおい、ねえ、無理だってこんなの。追いかける。なんで下行っちゃうの。だって無理だもん。ねえほら、こんなの無理に決まってる。やられるしかない。うん、無理だよ。鬼が強すぎる。じゃあもしも倒せたらさ、さあ仲間になれる。あと1回やったら、やって何回でも。あと1回やったらパパがやってよ。うん、トヨ逃げるんだよ。うん、トヨが人が増えないやつに、鬼が増えないやつに逃げるんだよ。で下行かないでよ。こっち、うん、行きますよ。上だよ、というか下じゃなくて。え、こっちでしょ。こっちでしょ。とにかく矢印の方向にいるんだよ。分かってんの、ハルマくん。うん、うえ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 うわぁ、そこが見つかる。下だ、下。あ、ダメだ。あ、見つかる。でも、あの、いや、こっちの方がいいのかな。この間、そのさーっと行けばいいんだよ。いけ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 。あー、なんだ、見つかっちゃったね。逃げろ。じゃあ、こっち側に行けばいいの。じゃまず道路を走れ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 。ほらほら、ここだから。上、ギャン、上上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 。あー、そこ行き止まりじゃないか。行き止まりだー、やばいねー。あとちょっとだったのに。なんて、無理だって、こんなの。ちゃんと見ないから。え、こんなん無理に決まってるだよ。パパもやるよ、だから。こう、やるよ。パパが逃げてあげるからね。行ってからメカネを直して。違う。Yeah!
真ん中ね、真ん中。いや、こっち側の方か。ここは行き止まりだから、こっちで。ほら、頭すぐ行け。ねえ、やって、やって。出し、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 出し。ねえ、やってよ。ほら、来た、これ。え、学校？学校で。もうダメだ、追いつかれちゃう。開けむてんは行きません、はるまくん。走ってなくしても逃げるのです。うん。君は誰？おい、そんなことはどうでもいい。俺はお前をずっと見ていた。助けよ、その扉が減るんだ。助けて、君だよね。あの時ありがとう。覚えてたのか。よく勘違いするじゃないぞ。お前助けはただ決まりだ。次やれと思うな。じゃあね、ハルマ。よし、入る。行っちゃった。ウィス。早くボタン時間に戻りましょう。ウィス。撃たれたようですね。よかった。悪い妖怪だな、そうですが、気になりますね、あの少年。それにさっきの大きな鬼に、あれはもしや、うん、何か知ってるの？ウィス。はい、先ほどの鬼の出現、あれはきっと鬼時間です。鬼時間？はい、鬼時間とは子供たちが見る悪夢のことです。鬼は夢を見る者の心配事や恐怖心を処置した幻です。鬼に捕まらず無事に出口にたどり着くと心が強く成長して目覚めると言います。鬼に捕まっちゃうとどうなるの？鬼に捕まるとそのまま目覚めるだけです。何の変わることもありません。もちろん心の成長もございません。街歩いてると突然鬼時間に巻き込まれることがあります。もし巻き込まれた鬼たちから身を隠し脱出する扉を目指してください。鬼時間中は鬼宝箱でいうところが中には特別なものが入ってるみたいです。時間をかけて宝箱を探すと鬼人が増えてきますので注意を。何？鬼たちが増えてきますので注意を。鬼に捕まってバトルに負けてしまうと拾った宝は全てなくなってしまいます。まず安全第一で扉を目指すことをお勧めします。もしかして寝るわけでもないのになぜ鬼時間が遭遇したのでしょうか。爆に代わりに寝てもらった影響でしょうか。それはそうと、春馬くん戦闘に向かっている途中でしたね。とも早く妖怪ウォッチの強化をしてもらわなければなりません。行きますよ。そのために戦闘に急ぎましょう。あ、いやいやいや、矢印ちゃんと見なさい。あの、なんで戻るの？こっち？うん。マップ見てごらん。まっすぐでしょ。で、そこ曲がるの？で、そこ？あったあった。そうですね。あ、これ？うん。これ？うん。え、ここ？そこ。ここ？だって矢印のところでしょ。重なってる。分かってるな。こんな時間に移動したの？いいの時間もう終わりよ。
袋に入っているのを確かにしてみ。あの、そうじゃなくて忘れ物を探してくれるように頼まれたんだ。そうだったの。でも残念ながら届け物を忘れたものはないわね。いいわよ、あなたの探し物が見つかるように待っててあげるから探してみたら。ありがとう、ミス。それじゃあお言葉に応えて早速探し物を。感じましたよ、ハルマくん。どうしたの、急に。ウィッス、お風呂の方から強烈な陽気を感じますよ。あ、もさしく悪い役もない気配。何やってんの。それしょうもない、早く探したいけど、しょうがないか。そこだ。その上、お風呂の中入ってるの。俺がいた、なんか。なんかいる。調べたね。あ、いた。のぼせとまん。最高だな、ポッカー。わあ、もしかしてこれが容器の正体。なるほど。どうやらお風呂に入ってるようですね。非常に気持ちよさそうです。これだけのホテルでもいいじゃないの。うるさいな、もちゃもちゃ。わしがいないのか、ポッカポン。うわ、あの妖怪が入ってるふんどし。わあ、ふんどしはいったままお風呂入ってたのかよ。あれは紛れもなく調子と天使の勝負ストーリーに間違いありません。ミス、見てください、ちゃんと名前が書いてあります。どこに。ポチッとした。どこに書いてあるのか全然わかんないんだけど。あの、その人に返してくれない。ん、下着ってどれ。うん、おい、ポチッとした。なんだとお前、まさかお絵はぎってやつか。子供が相手だからって手紙してるの。カッポー戦うの、ここで。何こいつら。どうせトンボが最強だから、一番いい技。わ、やられてんじゃん。やられた。だから、
あそこにやればいいのね。赤くなってきてる。あれ、いや強いよ。ねえ、なん？全然できないけど、また鬼のところから始まってないよ。まさか、次はきっと勝てるはずです。また鬼退治？グロくない？間違えた。こっちだよね。こっちじゃなくて、よし、頑張れ。たった、あれ、お、なんない。あ、もう、わざって、まず一番に
これ最強のやつ。あ、これ何言ってる。あ、やられた。あ、でもまだ生きてるから。アイテム、アイテム、あ、アイテム、あー、ドヨレミュー死んじゃってるじゃん。あんだよ、もう入ってるね、あれはね。うん、なんでスミワルしか残ってない。ちょっと待って、ね、こんなの買ってる。狙うところ。どうやって倒せるの？どうやったら。どうやって。使ってないじゃん、17に。17って？10でバフ、それ強いじゃん。強くなる？違う、バフ。はい、ここでは使えないだけか。いや、使えるよ。何？ん？誰かと変えたいんだけど、強いやつ。68強っ。もうそれにしてないと。はい、あと、あれバグも強かったよ。バグ、バグって72、76。え、バグって何？これ、これ65。65？まあ、強い。これも。あと。あなた。
ね、これなくなっちゃう。先にあれをやる、勉強する、うん、じゃあ切ろう。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。バイバイ。